雪降るトンネウス沼案内板。トンネウス沼は、北海道札幌市北区藍の里にある沼で、藍の里公園の中にある。池の周囲約 1km、水深約 1m。名前の由来は、アイヌ語のトンニウシより、元は河道だったが、河川改修で取り残されて、沼になった。付近には他にも小さな沼があったが、地域の整備に際してここだけが、公園の中心として残された。付近は札幌ニュータウン、藍の里の住宅地である。多くのトンボが生息し、中に希少なアジアイトトンボもある。北区歴史と文化の88選のうち、5、藍の道、藍の里コースに属する86、トンネウス沼として選定されている。他区北側は、トンネウス沼から北に流れる出る川で、バラト川の支流である。長さ約200mの短い川である。国道337号が他区北橋でこの川を越える。藍の里公園は札幌ニュータウンの造成時に自然を残した都市公園として作られた。トンネウス沼を中心に野球場、テニスコート、いくつかの広場と芝生、遊具、東やベンチが配される。沼の周りを周回する道が付けられている。藍の里公園駅が南東400m余りのところにある。従来は札幌市が維持管理を担当していたが、2006年4月より札幌市の指定管理者制度導入に伴い、当公園は北海道造園コンサルタント東洋実業コンソーシアムが指定管理団体となった。指定管理団体は従来からの藍の里公園の維持管理業務に加えて、ネイチャーフレンド藍の里公園と銘打った自然物を使った工作体験教室、落葉や刈り草の堆肥化事業、記念植樹会など各種行事も実施している。札幌市北区役所86トンネウス沼。ありがとうございます。